のどかな昼下がりの縁側でした。ちゃぶ台を囲んで、小麦紙を乗り出すようにして尋ねています。なあなあ、お父ちゃんとお母ちゃんって、昔どうやって仲良くなったん？お母ちゃんは嬉しそうに笑い、それはな、お祭りの夜と、売り切れたマグロのおかげなんよ、と言いました。お父ちゃんは照れてそっぽを向くばかり。それは、昔々の、暖かい夏の日の物語でした。夏の朝の匂いがする、静かな縁側でした。虎之助はいつものように、白い鉢巻きをきつく締めて、一日を始めます。下町の魚市場は、朝早くから威勢のいい声が飛び交っていました。虎之助は、誰よりも早く働き、誰よりも不器用で、けれど誰よりもまっすぐな猫でした。同じ頃、夏目は商店街を歩いていました。ふわふわの長い毛を夏の風に揺らしながら、今日の夕飯の買い出しです。小さな台所で、トントンと小気味よい音が響きます。夏目は、魚をさばくのがとても得意でした。夕暮れ時、虎之助が夏目の家にやってきました。ちょっと寄り道しただけや、と言い訳をしながら、その実は会いたくてたまらなかったのです。特別なごちそうはなくても、二人で並んで食べる夕飯は、何よりの贅沢な時間でした。言葉は少なくても、心がじんわりと温まります。湯飲みを置きながら、夏目が言いました。そういえばな、来月、この町で大きな夏祭りがあるんよ。毎年すぐ売り切れて美味しいマグロの刺身を出す屋台があるんよ。去年はあと一歩のところで食べられへんかったんやから。夏目の楽しそうな顔を見て、虎之助は静かにうなずきました。ほな、今年は早めに行って、絶対に食べような。絶対に売り切れる前に並ぶんよ。夏目は何度もカレンダーを確認しながら、待ち遠しそうに計画を立てていました。お祭りが近づいたある日、夏目はとっておきの浴衣を出して、風を通していました。少しでも綺麗な姿を見せたいという、乙女心でした。通りかかった虎之助は、縁側にかけられた藍色の浴衣を、眩しそうに見つめていました。似合うやろか、と微笑む夏目に、虎之助は、似合う、とだけ、小さな声でぶっきらぼうに答えました。お祭りの前日、二人は神社の大きな鳥居の前で、夕方の5時に待ち合わせる約束をしました。仕事があるのは知っとるけど、絶対に遅れんといてな、と夏目は言いました。虎之助は、ああ、わかってる、と約束したのです。お祭り当日、夏目は朝からそわそわしながら浴衣を着て、何度も鏡の前で帯の結び目を確認していました。約束の15分前、夏目は鳥居の前に立っていました。提灯に明かりが入り始め、下町の胸が高まるような夜が始まろうとしていました。約束の5時になりました。けれど、人混みの中に、白い鉢巻きをした虎之助の姿はどこにもありませんでした。10分が過ぎ、15分が過ぎていきます。夏目はだんだんと不安になり、浴衣の袖をぎゅっと握りしめていました。20分ほど遅れて、虎之助が息を切らしながら走ってきました。すまん、急な仕事が入ってしもうて。なんでいつも遅れるんよ、と夏目の声が少し震えます。虎之助は、ただ、すまん、と繰り返すことしかできません。
気まずい空気のまま、二人は境内へと進みました。華やかな提灯の光が、二人の影を長く伸ばします。屋台の香ばしい匂いと、楽しげな林の音が響く中、夏目は少し早足で歩いていました。お腹すいたな、とつぶやく虎之助の手を、夏目は力強く引っ張りました。まずはあのマグロの屋台やろ。人混みをかき分け、夏目は焦る気持ちを抑えきれずに、神社の奥へと急ぎました。今年こそは、という強い思いでした。ようやくたどり着いた屋台の前で、夏目は足を止めました。そこには、売り切れ、と書かれた無情な木札が揺れていました。やっぱり、売り切れても打てるやん。楽しみにしていた時間が、一瞬で崩れ去っていくようでした。夏目は、その文字から目を離すことができません。だから早く来ようって約束したのに、どうしてもっと早く来てくれへんかったん？夏目の瞳から、大粒の涙がこぼれ落ちそうでした。虎之助は、ただ、すまん、とだけ答えました。そのぶっきらぼうなイチゴが、夏目の心をさらに深く傷つけたのです。すまんって、本当に悪いと思って言うてる？いつもそのイチゴだけで、何も考えてへんやん。俺かて、悪かったと思っとる。虎之助の表情は固く、気持ちがうまく伝わりません。顔を見とったらわかるよ。ちっとも申し訳ないなんて思ってへん。うちのことなんて、どうでもええんやわ。俺にはこういう顔しかできへんのや。仕事だって、一生懸命やってきたんや。虎之助もまた、不器用ゆえに言葉を荒げてしまいました。わかってるよ。一生懸命なのはわかってるけど、それでも、うちは寂しかったんよ。去年も食べられへんくて、今年こそはって、二人で一緒に笑って食べたかっただけなのに。マグロのことだけやない。あなたはいつもそう。私の気持ちなんて、ちっとも気にしてへんのや。虎之助は、返す言葉が見つかりませんでした。お祭りの賑やかな太鼓の音が、二人の沈黙をただ虚しく引き立てていました。もうええ、帰る。夏目はそう言い残すと、振り返ることもなく、人混みの奥へと消えていきました。一人残された虎之助は、去っていった夏目の後ろ姿を、ただ見送ることしかできませんでした。自分の不器用さが、情けなくて仕方がありませんでした。周りには楽しそうな家族や恋人たちの姿ばかり。夜風が、虎之助の白い鉢巻きを冷たく揺らしていました。夏目は一人、暗い帰り道を歩いていました。せっかくきれいに着付けた浴衣の袖が、涙で冷たく濡れていきました。誰もいなくなったマグロの屋台の前に、虎之助が一人で戻ってきて、売り切れの木札をじっと見つめている。長屋に戻った夏目は、暗い部屋の中で浴衣を脱ぎ捨てました。言い過ぎてしもうたな、と、胸の奥がチクチクと痛んでいました。下町の夜は静かに更けていきます。二人はそれぞれの部屋で、眠れないまま、お互いのことを思い続けていました。まだ町全体が眠りについている。夜明け前のことでした。虎之助はいつもよりずっと早く、静かに家を出ました。冷たい朝霧の中を、虎之助はただ一筋の思いを胸に、市場へと歩みを急いでいました。市場に着くと、
虎之助は馴染みの仕入れ先のところへ走りました。一番乗りで最高のマグロを仕入れるためです。どうしても今日届けたい人がいるんや。虎之助の熱き気持ちに応えるように見事なマグロが切り出されました。艶やかな赤身が真っ白な折り箱の中に美しく並べられていきます。それは虎之助の言葉にできない不器用な誠意でした。朝焼けが下町の屋根を赤く染める頃、虎之助は折り箱をしっかりと抱いて夏目の家へと向かいました。まだ誰も起きていない静かな玄関の前に、虎之助は折り箱を優しくそっと置きました。手紙には拙い文字が並んでいました。昨日売り切れてた分、夜中に仕入れてきた。朝に食べてくれ。すまんかった。自分のしたことが押し付けにならないか、少しだけ心配しながら、虎之助は静かにその場を去っていきました。すっかり朝になり、夏目が玄関の戸を開けました。すると、足元に小さな木箱が置かれていることに気づいたのです。しゃがんでそれを手に取ると、不器用な文字で書かれた手紙が挟まれていました。何度も何度も、夏目はその文字を追いかけました。そっと蓋を開けると、そこには朝の光を浴びてキラキラと輝く、見事なマグロの刺身が並んでいました。あんなにひどいことを言うたのに、夏目は手紙を大切に胸に抱きしめ、彼の優しさに静かに泣き崩れました。夜中に一人で市場へ行き、これを用意してくれた彼の姿が、ありありと目に浮かんだのです。一人で食べる朝のマグロは、驚くほど甘く、そして何よりも温かい味がしました。夏目は泣きながら、何度もうなずいて食べるのでした。次の日の昼下がり、夏目は虎之助の家を訪ねました。顔を合わせた二人は、少しだけ照れくさそうにしていました。あれ、食べたかと聞く虎之助に、夏目は小さく微笑んで、全部食べたよ、と答えました。うまかったか？めちゃくちゃ、うまかった。二人の間にあったわだかまりが、すーっと溶けていくようでした。夏目は少しうつむきながら、不思議そうに尋ねました。なんでうちがそこまでマグロを食べたがってたの？わかったん？虎之助は頬を少し赤く染めて言いました。去年の祭りの時も、売り切れた屋台の前で、お前、すっごく悔しそうにしとったからや。去年のことまで、ちゃんと覚えててくれたんや。夏目は、口下手な彼の深い優しさに、改めて気づかされたのです。うち、ひどいこと言うてしもて、ごめんなさい。あなたの気持ち、ちっとも考えてへんかった。いつもそう、なんて言うてしもたけど、そんなことない。あなたはいつだって、うちのことを大事にしてくれてるのに。虎之助も静かに首を振りました。いいや、俺も悪かった。何度言われても遅れるのは甘えていた証拠や、ちゃんと直す。言葉にして伝えることの大切さを、二人は不器用ながらに学びました。静かで心地よい時間が、二人を包んでいました。また来年、一緒にお祭りに行こうな。虎之助の言葉に、夏目は嬉しそうに目を細めました。今度は絶対に、1時間前に来てな。それは早すぎやろ。そう言って、二人は声を合わせて小さく笑い合いました。その日の夕暮れ時、虎之助は、もう一度小さな折り箱を抱いて、
夏目の家にやってきました。今日の仕事帰りにまた仕入れてきたんや。今度は一緒に食べよう。虎之助の言葉に夏目は弾むような笑顔で答えました。狭い台所に二人の影が並びます。今度は一緒に包丁を握り、お皿を並べる。その時間がたまらなく愛おしいものでした。ちゃぶ台の上に並んだ美しいマグロの刺身。二人は静かに手を合わせました。いただきます。一口食べた夏目が本当に嬉しそうに微笑みました。やっぱり二人で食べると一番美味しいな。虎之助はそっと箸を置き、夏目をまっすぐに見つめました。その目にはいつになく真剣な決意が宿っていました。夏目、一丁、一緒に飯食うてくれ。それだけで、夏目は泣きながらうなずいたのです。不器用な二人の温かい未来が今ここから始まりました。